改めまして、今日の、このイベントの企画というか、言い出しっぺの、加藤と申します。今日はちょっといっぱい集まってもらって、すごいありがたいなと思っています。正直ですね、関西にやったとき、人ほとんど集まらなくてですね、ご存知の方もいらっしゃるかと思いますけども、最初、ほんまにこんなんやって集まるのかなということで、勉強会やったら来る人っていう、仮想イベントみたいな感じでやってたんですね。そこで、20人ぐらい集まったところでですね、ありがたいことにですね、発表しますよっていう方も、多分今日ほとんどの方はその時点でお申しいただいた方でですね、で会場も、今日はここ IIJ さん借りてるんですけども、その前に、会場を提供しますよって言っていただいた方もいらっしゃってですね、でこれで当然できるかなということでやったらですね、主催者も驚くばかりでですね、どんどん参加者が増えてですね、こんなことになってしまったということになっています。で今日こんな素晴らしい会場を貸していただいたIIJ さんにまずお礼を申し上げたと思います。で、いろいろと手配とかやっていただいた山本さんもありがとうございます。それからですね、私ちょっと関西の方から来てますので、ほとんど今日は何も準備はしてないんですけども、今日の中継とですね、懇親会の方、いろいろやっていただいている人さんありがとうございます。それから、皆さん、今日、こんなたくさん集まっていただいて、本当にありがとうございます。ちょっと楽しい一日。ちょっとですね、遠くから来てるんで、たまにしか来れへんし、ということで、ちょっと欲張りすぎてですね、ちょっと長時間来てるんですけども、有意義な時間になればいいなというふうに思っています。で、そしたらちょっともう早速集まってますので、私の方から始めさせていただきたいなと思います。はい、この後のセッションはですね、結構マニアックなのが続くんでですね、私の方はちょっと軽めに今日は出していただきたいなというふうに思います。アンケートも以前アンケート取らせていただいてますけれども、ちょっと僕よりどう考えても知識あるやろっていう人はかなりいらっしゃるので、そういう方はちょっと大切かもしれないですけども、一定の人数の方が、初めてです、コンテナ初めてですっていうふうな回答をしていただいてますので、そういう方向けにちょっと軽く話してみたいなというふうに思っています。で、自己紹介です。テンフォワードっていう名前で、イベントとかには書いてましたけど、加藤と言います。今日実は出張で来てて、こういう勉強会で所属をやってるような時が実は初めてでございます。はい。ファーストサーバーというところで働いております。で、他はですね、OSS の関係、あんまり大したことしてないんですけど、プラモリナックスっていうのがあるんですかみたいな話がありますけども、きちんと活動しております。仮想化のパッケージなんかも充実してますので、もしよろしければ。で、LXC のワンページの方で、これはまた後で話をさせていただきます。一番下もやってない、一応書いてますけども、こんな感じで、活動してます。はい。で、今日さっきもちょっと話しましたけども、初心者の方向けに、簡単なコンテナの概要とですね、Linux におけるコンテナの仕組み、簡単な仕組みをですね、ちょっと解説したいなと思います。で、あとはですね、最近の Linux のコンテナ関係の更新についてですね、ちょっとアップデート案内したいなと思います。で、実はですね、その関西であんまり人が来なかった時の資料がですね、ちょっとあってですね、私の資料、これ、イベントのページからリンクしてありますので、リンクで飛べるように、参考のところに飛べるようになってますので、ご覧いただけたらと思いますけど。ということで、Linux の最新情報っていうのは、この1回の資料からのアップデートが中心になります。はい。で、僕、あまり中の人じゃないんで、外から面白いところを見てるだけなんで、間違いとかあるかもしれないんで、そういうのを、後ほどでも質問コーナーでもいいんで、指摘していただければなと思います。はい、アジェンダですけども、コンテナの基礎と、Linux で
どんな仕組みで実装されているのっていうことですね。はい、そういうのをちょっと話して、後半はもう時間がなければ、ちょっとここら辺をギュッと飛ばしますけども、Linux カーネルの最新動向と LXC の最新動向という点で説明をしております。でですね、コンテナなんですけれども、仮想化とはいうものと、ちょっと突っ込みどころなので難しいかもしれませんけれども、一般的に KVM とかVMware とかいうやつになると、イメージとしては、物理マシンがあって、ハイパーバイがあって、その上に仮想マシンのプロセスが走っていて、そこに OS をインストールして使うということになると思いますけれども、コンテナはですね、OS から見ると、普通にプロセスがたくさん走ってるだけなんですね。で、そのプロセスの一部分をちょっとグループ化してですね、他のプロセスから見えないようにするっていう仕組みがですね、この OS 側に備わっていてですね、それによって、仮想化された環境に見せているというようなのが、コンテナ型の仮想化ということになります。で、当然グループに対してこのリソース制限がいろいろかけられるというふうになっております。これはコンテナというものですね。で、特徴なんですけども、まだ他にもあるとは思うんですけども、一応さっきのようにですね、これだと OS ここに走ってて、ここにもう一個走ってるみたいな形になりますので、おのずとリソースの限界というものが、かなりくるんですけども、コンテナの場合は単にOS から見たら、プロセスがたくさん走ってるだけですので、よりちょっと高密度に運用できるということですね。で、OS が1個しか稼働してませんので、その分でもオーバーヘッドが少ないと思います。で、ハードウェアの仮想化もいりませんので、その分の、リソースを使うこともないというのが特徴になっています。そこから来るのがあるんですけども、コンテナ環境って普通にプロセス立ち上げるだけなんで、起動が当然早いですね。OS を起動するよりは早いと思います。で、システムを動かす必要はないんですね。こっちになりますと、必ず OS 入れていうことになると思うんですけども、こっちの場合ですね、別にプロセスを起動したらいいんで、ここの中で例えばアパッチだけ起動すれば、アパッチだけの仮想化環境が出来上がるというふうになります。で、これは僕はよくやってるんですけども、普通の要はハイパーバイザー型の VM の上でも動くんで、評価とかしやすいですね。これ最近仮想マシンの上で仮想マシン動くっぽいですんで、あんまり知らないですけども、別にコンテナの特徴でもないのかもしれないですけども、ちょっと試すときには、VM の上でも動くと。で、逆にこれはちょっとデメリットになってくるんですけど、当然、カーネルは1個しか、Linux やったら Linux、FreeBSD やったら FreeBSD が動いてませんので、他の異なる OS の、Linux の上で FreeBSD 動かしたりっていうのはちょっとなってきます。Windows 動かしたりとか。でですね、OS っていうか、カーネル1個ですんで、当然、カーネルに関わる操作っていうのは、仮想化はできないということになると思います。これちょっとコンテナごとにモジュールロード数の変えるって書いてますけど、これはちょっとまた今後できるようになってくるかもしれないですけども、一般的にちょっとカーネルに直接関わりのこの処理は無理ということになります。はい。で、Linux におけるコンテナの実装なんですけども、どういう実装があるかっていうのですけども、この分類もどうなのかなっていう気はしますが、カーネルにパッチを当ててですね、Linux カーネルにパッチを当てて、それプラス操作するユーザースペースのツールという組み合わせでやるのが、OpenVZ とかバーチャルとかですね、こういうの。Linux サーバーはちょっと僕知らないので、ここに入るのって言われるとちょっとわからないですけども、こんなのがあります。で、これ OpenVZ はこの後、レクチャーさんの方でたっぷりと語っていただけると思いますので、はい、私も楽しみにしています。で、残りはですね、Linux カーネル自身の機能だけを使って、それを操作するツールが、
あるという、そういうソフトがあってですね。で、一番上が LXC というのは、これが今日ちょっと僕が主に話そうというところですね。で、あと、レッドハット系とかだと、リブワードっていう仮想化のラインナビというか、そういうのがあると思うんですけども、そこの中にコンテナを動かすためのドライバーというのがありますので、それで動かすことも可能です。あとですね、最近システム D っていうのはユニットだけではなくていろんな機能を持ったソフトがあると思うんですけども、その中にも簡単なコンテナを動かすための、コマンドみたいなのがあるみたいで、簡単なコンテナはこれで動かせるみたいです。僕やったことないのでちょっと知らないですけど。で、これはちょっとこれ後ほど話あるかどうかちょっとわからないですけども、VZ コントロールというのは、この OpenVZ のですね、OpenVZ の、ユーザースペースツールみたいな感じなんですけども、それでApp Store の最新の Linux カーネルのコンテナの機能を使ってですね、OpenVZ のパッチを当てなくてもコンテナができるよみたいなのが出てきているようです。試したことはありませんけど。で、さっきの一番上になったLXC ですね。はい。ちょっとこれ修正忘れてますけども、最近 URL 変わったんですが、LXC っていう、そういうキットみたいなのがあってですね、コンテナがこれで起動できたりとか、いろいろ操作ができるというものがあります。で、現在 0.9.0 で、これ、ちょっと Ubuntu のコンテナ用ツールみたいなちょっと印象が強いです。これまたちょっと後でお話ししたいと思います。ですね、リブバートの方も LXC のドライバーということになってるんですけども、若干ちょっとまだ完成度がどうなのかなっていう感じがしますが、これどっちも LXC って書いてるんですけども、リブバートは当然リブバートの設定、XML の設定ファイルで起動してきますし、こっちはこっちで設定ファイルを別に持ってますんで、あまり共通性はありません。Linux のコンテナの機能を使ってコンテナを起動するという以外には共通点があまりないということになります。はい、で、僕、リブワードの方はほとんどやってないんで、動作確認ぐらいやってますけども、ここでは LXC と前者の方をしたいと思います。はい、で、Linux でコンテナをとりあえずやってみようという話ですね。はい、で、一番試すのは一番お手軽なのは Ubuntu になります。さっき Ubuntu のツールキットじゃないのっていう話をしましたけれども、まず LXC っていうツールキットを開発しているのはもう Ubuntu のデベロッパーです。なんで、まず Ubuntu で開発を進めて、他で動かへんよっていう話になると、ちょっと修正したりとか、他でパッチをもらったりというふうになっています。でですね、Ubuntu で LXC 使うまでなんですけども、LXC っていうのを入れてですね、で、コンテナを作る。で、コンテナをスタートさせる。で、これで終わりです。で、操作したいときは、コンソールにアクセスするんで、LXC コンソールっていうふうに、コマンドを移行すると、そのコンソールにアクセスができます。これで、もちろんSSH とか起動するようにしてたら SSH でアクセスしてるんですけども、とりあえずそういうのなくても LXC コンソールというコマンドがあります。で、今のロングタームサポートですね、12.04で、LXC 入れたら、とりあえずそれで使えます。で、カーネルだけですね、最新版ですね、今だと 3.8 が入っているんだと思いますけども、このあたりに入れるとですね、ちょっと幸せになることがあるかもしれませんので、試す方はちょっと試してみられたらよろしいかと思います。はい。で、コンテナなんですけども、起動しますとですね、さっきの LXC スタートっていうので起動させるんですけども、ホスト OS 上で見るとですね、これはホスト OS のユニットですね。で、その下に LXC スタートという、プロセスがあって、で、さらにここにユニットが走っている。これがコンテナの中のユニットですね。普通に親から見ると単なるプロセスですね。変わらないと思います。はい。で、コンテナ
内部先 LC コンソールとかありますけど、あの中に入ってですね、やると当然普通のシステムと一緒でユニットが一番で、コンプロセスがいっぱい起動しているということになります。親から見るとこれ、別のプロセスの ID が割り当たってますけども、こういう機能はちょっと後で説明しますけども、あります。で、さっきちょっと話したですね、アプリケーションコンテナっていうのができてですね、これアパッチをフォアグラウンドで実行しているだけなんですけども、ちょっとかなり無理くりですけども、できます、こういうこと。すると、コンテナの中ではアパッチだけ起動しているというふうになります。なので、無駄なことをしたくない、これだけ起動させたいという時は、こういうことができますね。はい、で、ちょっとドッカーっていうのを、これ、最後のセッションであると思いますけども、ご存知の方もいらっしゃると思いますけども、0.5 まではアプリケーションコンテナ専用でした。だからこういうユニットを実行するのができなかったみたいですね。で、これは今はできるようになってるんですけども、どっちかというとそういう性格が強かったです。どっちかは。はい。こんな感じですね。で、お仕事で使っているとですね、絶対こういう話が出てくるんですけども、親環境をセント OS にしてですね、LXC 動かしたいんですけどっていうとですね、最新ではなくですね、この辺りを使うのが幸せかなというふうに思います。0.8 か 0.7.5。でですね、なぜかというとですね、セント OS6 のコンテナ関係の実装がですね、結構古いんですよね。古いんで、もうなくなった機能とかですね、あります。一応、LXC 側でそういうのを吸収するように作られてますけども、なんかちょっと動きが微妙なところがありますので、セント OS で絶対動かしたいんだっていう場合は、この辺りに届けておくのが、今のところ幸せなのかもしれないです。はい、一応 0.9.0 でも動くんですけど、なんか理由としたら、なんかちょっと怪しいよとかなんかあったんで、この辺りを、僕としてはお勧めします。で、さっきですね、LXC クリエイトっていうのがあったんですが、これですね、これ、テンプレートで Ubuntu の環境を作れるっていう、オプションで与えてるんですけども、ちなみに LXC には CentOS とか Red Hat Enterprise Linux とかのテンプレートがありません。入れようぜって言って最近なんか言ってますけども、今のところないんでですね、これ、検索すると出てくるんですけども、多分もしかしたら今日の参加者の方のお一人のではないかなと思うんですけども、ありがたく使わさせていただいています。こういうのを拾ってきてですね、やることになると思います。で、なんかネットハットのエンタープライズリアクションの7になると、コンテナの仮想化サポートってだいぶ前の資料にも書いてあったんで、もしかしたらちゃんと動いてくるんですかね。よくわからないですけど、もしかしたらそういうことがあるかもしれないです。だから出てきたら。こんな感じで簡単に、とりあえずの試しっていうのでは、簡単に使うことができます。セント OS になければ。で、Linux でですね、コンテナっていうのはどういうふうにやってるのっていう話ですけども、主にですね、2つの機能が主要な機能としてあります。で、1つがですね、ネームスペースっていうので、さっき図がありましたけども、プロセスをグループ化しましょうっていうのがあったと思うんですけども、それに関わる機能で、名前、日本語にすると名前空間というかもしれないですけど、ネームスペースという機能があります。で、もう一つがですね、リソース制限をするための C グループというのがありまして、例えばメモリの制限したいよとか、CPU 制限したいよとか、ネットワークの帯域絞ったりとか、そういうのは C グループの方でやります。で、その他ですね、ネットワークの関連機能とかですね、多分ケーパビリティとかも深く関わってきている、ここはちょっと詳しくないのでは思いませんけども。で、あと、関連のプロジェクトで CRIU っていうのが、これはチェックポイントリストアっていうですね、マイグレーション、例えばしたいときに、コンテナの実行状態をポッと保存してですね、別のマシンで、リストアするというようなプロジェクトがありますので、こういうのが関係する機能は他にもありますけども、詳
主要なところではこんなところかなというふうに思います。で、先ほどの主要な機能の方のネームスペースですけれども、いろんなネームスペースがあってですね、それを簡単にちょっと説明したいと思います。まずマウントネームスペース、これかなり古くから実装されてますね、2.419なんで、実はフラグみたいなのがあるんですけども、このネームスペース作るよっていうフラグが、これだけ一般的な名前で、ネームスペースっていう名前の略語になってます。他はちゃんと UTS とかちゃんと PID とかいう名前をフラグ指定するんですけども、これだけなんか MS とかですね、すごい昔からあります。で、これでですね、プロセスを確立するとですね、そのネームスペース内にいるプロセスから見えるマウントポイントとかはですね、外からは見えません。そういうことがあります。だからこの中でマウントコマンドを実行するとですね、コスト環境とか他のネームスペースからは見えない、マウントポイントになるということですね。で、UTS2 はこれ想像がしやすいと思いますけども、ホスト名とか変えれます、環境ごとに。というだけですね。で、PID ネームスペースっていうのは、これさっきの3のにはあったと思うんですけども、ネームスペースの中では、やっぱり最初に起動したやつが PID1 になって、その後2、3、4と続きます。でもそれは親の環境から見るとですね、全然違う、何千とか何万とか何百とか、別の PID が割り当たってですね、要は、この PID ネームスペースが起動したところの PID とですね、その子供の PID みたいなのが持てるというふうになります。で他ですね、IPC、これはこういう IPC オブジェクトは、ネームスペースの中で独立して、持てるということになります。で、ユーザーネームスペースっていうのはですね、ですね、これまた後でちょっと詳しく話するんですけども、コンテナ内の UID と外の UID、GID を変えれる、マッピングできてですね、別の ID が持てるというふうなものです。で、最後はネットワークネームスペース。これは要はコンテナ内で、例えば IP アドレスですとか、ネットワークデバイスですとか、ソケットですとか、ルーティングとか、フィルタリングを他のネームスペースとは別に持てます。これは想像しやすいんじゃないかと思います。仮想環境、普通仮想マシンだというから別の IP アドレスがありますので、それができるということになります。でですね、ネームスペースなんですけども、これはシステムコードの話なんですけども、この3つで主にやります。で、クローンは、新しいプロセス、これ Linux 特有だと思うんですけども、いろんなどういうふうに新しいプロセスを起動するかみたいなのをいろいろ指定できるんで、その中でネームスペースを新しいのを作るよっていうのが指定できます。これを使うか、アンシェアっていうのを使ってですね、新しいプロセスを作らずにですね、実行コンテキストを制御する、要は自分のプロセスの中で新しいネームスペースを作って、そこで何かを実行するということですね。使用例というのがすごい簡単なんで一緒に進みます。これ、util-linux っていうのを、アンシェアというコマンドですけども、何やってるかというと、オプションで引数もらってですね、そのためにこれマウントネームスペースですね、これ UTS ネームスペースっていう、いろいろどんなネームスペース作るかというのを指定します。で、アンシェアというのを呼ぶだけです。このフラグで。最後の UTP で実行すると。これだけでネームスペースが作れるということになります。最後はですね、セット MS っていうんですけども、これはですね、すでにあるネームスペース
に対して、今これから実行したいのと、そのネームスペース内で実行したいというときに使います。まあ、一番、分かりやすい例で言うと、仮想環境で実行している OS がシステムコンテナがあってですね、それに対して外からシャットダウンしたいというときは、これを使います。まあ、他にもいろいろと統計情報を取ったりですね、なんかここまで実行したいということは、外から中身に対してやりたいというのは、まあ、SSH とか使えばいいんですけども、そうでなくしたいということはあるかと思います。それをこれで行います。この3つがメインスペースの操作をするシステムコードになります。はい、次は C グループなんですけども、これはまあちょっと想像しやすいのが多いんですね。CPU の制限をしたいというときは、CPU のグループがあります。これ C グループというのはいろんなサブシステムがあってですね、要はメモリの制限したいときはメモリのサブシステムというのがあって、それで制限をするという形です。このうちの一つが CPU で、詳しくはちょっと調べてみるとか見てみればいいんですけども、単位時間内で、例えば1秒だったら1秒の間で、このグループに対しては何秒割り当てますよっていうのがこれでできます。計算点2個ですね。でそれ以外にグループ間で、例えば社長に対しては100割り当てるけど、比嘉は50とか、そういうことができるわけですね。はい、そういう割合、相対的な動き、これどっちもできます。はい、でこれは統計取るためのものですね。要は CPU 時間、そのグループが、どれだけ使ったかということはこれで分かります。で CPU セットはですね、最近だとマルチコアとかだけで CPU いくつか見えると思うんですけども、どの CPU をどのグループに割り当てるかとか、沼とかになってくるとメモリノードがいろいろあると、このメモリノードはこのグループに割り当てるということができます。はい、次はデバイス。これはスラベルの下のデバイスに対するコンテナからのアクセス制御が可能です。これによって。で、ユーザーはですね、プロセスに対してコントロール Z で一時停止状態にするっていうのがあると思うんですけど、グループのやつに対してガサッと一挙に一時停止したときに使います。ちょっとリソース整理というグループはちょっと違うと思いますね。で、メモリの方なんですけども、これはもうご想像の通りでですね、このコンテナに対しては512メガしか与えないよとかですね、そういうことができます。これメモリ、物理メモリとかスワップまで含めてとか、いろいろできます。はい。で、あとはこれはブロックデバイスに対する I/O を絞りたいという時に使います。ブロック I/O コントロールができます。で、これもウェイトっていうグループ間の比率で指定するやつもあります。グループ A は100、グループ B は50っていうのと2対1の優先度で割り当てられます。で、それとは別にですね、スロットリングっていって帯域を絞ることも可能です。要はバイトパーセックですね。で、どれぐらいで絞りたいよというのができます。でも試してるのがあるんで、これ僕のブログですけども、まだ見てください。で、あとは HugeTLB ですね。これはそのものですね。HugeTLB に割り当てるメモリに対する数字で、僕ちょっと使ったことないんで、軽くだけです。で、パワフイベントっていうのも、パワフっていうので、パフォーマンス解析ができるんだと思いますけど、これも使ったことないんで、よくわかりませんけども、プロセスに対してでなく、グループに対して解析ができるということになります。で、ネットクラスってやつですね。これはLinux で PC っていうコマンドがあると思うんですけども、それでトラフィックコントロールが可能なようにフラグがつけてます。で、そのフラグを指定して帯域を PC で絞るということが可能になります。はい。で、ネットクリアですね。これはインターフェースに対してそのグループでどれだけ使えるかというのは、これまた優先度ですね。さっきグループ A に対して100とか、グループ B に対して50とかいう指定ができます。で、相対的に優先度が指定できます。はい、C グループは種類がこんなところですね。この後セッションで C グループのセッションがあるので、そちらでもっと詳しくもしかしたら聞いてもらえたらいいかなというふうに思います。で、C グループっていうのはですね、コンテナとはあまり関係なくですね、普通にプロセスに対しても使うことができます。普通に立ち上げてるプロセスに対して
を制限したいというときは C グループを使えばいいです。これ一つの例なんですけども、C グループ FS っていうのをまずマウントします。でメモリの制限したいからメモリ C グループをマウントします。で場所はここに、これどこでもマウントできるんですけど、最近はここにマウントするのがお作法です。でですね、どういうふうに制限するかというと、まずグループを定義します。ディレクトリ作るだけです。テスト01っていうグループを作ります。で、ここで、このテスト01グループに入れたいプロセスを、このタスクスっていうファイルに書き込みます。そしたら、そのプロセスとそこから生まれるコプロセスは全部このテスト01グループに入ります。こういう感じですね。で、30メガ、メモリ30メガ制限したいというときはメモリリミットインバイス。これいろんなファイルがあるんですけども、この場合はメモリの制限を30メガにしたいというのをテスト01グループに対してはメモリの制限30メガというのを設定します。これで終わりです。で、制限値はこうやって、これ書き込んだのはこうやって確認できますし、今どれだけ使っているかというのも確認できます。こういうファイルがありますので、入れたり制限は。こういうふうに使います。要は、プロセスを自分のしたいようにグループ化してですね、それに対してリソース制限をかけれるというのが C グループになります。で、あとは、コンテナで使うネットワークですね。まず、LXC で一番メインでっていうか、よく使われるのが VE さんっていうやつでですね、これは実は OpenVZ の方の技術になります。で、どうするかというとですね、IP コマンドとかでですね、VE さんを作るっていうのをやるとですね、ついで2つ仮想的なインターフェースができます。で、一つはですね、親の V1 につなぐとですね、いいですね。で、もう片方はどうするかというと、LXC の中ではですね、さっきちょっと説明したネットワークネームスペースというのがあるんですけども、新しいネットワークネームスペースを作るコンテナに作りますので、この対の方をそのネットワークスペースの中に入れます。すると、親からこのネットワークインターフェース見えないんで、で、こいつとこいつの間は L2 のトンネルになってますので、それで通信ができるというふうになります。コンテナだけで隔離されたニックが、仮想ニックができるということになります。これが分かります。これが普通に作ったらこれが使われることが多いと思います。で、もう一個 MacVLAN っていうのがあってですね、あんまり細かいことは僕も知らないんですけども、要は物理インターフェースにですね、イーサ0とかにですね、別の Mac アドレスがついた仮想的なインターフェースが作れるようになっています。で、それを直接コンテナに割り当てると、コンテナは外との通信ができるということですね。どうもこういうふうな作りになっています。プロミスキャスモードにして、わーっとパケットを取ってですね、その仮想インターフェースのバックアドレスに対するパケットだけをわーっと取り込むというふうになります。これ、モードがいくつかあるので、これ、すみません、シューさんのブログをちょっと参考にしていただきました。で、これは僕のブログでちょっとパフォーマンスソフトやってて、これ、さっきみたいにトンネルとか作らないんで、直接、インターフェースに対して Mac アドレス追加で割り当ててですね、仮想的なインターフェース作ってますんで、直接物理インターフェースを、仮想画面に割り当ててるのに近いので、結構パフォーマンスはいいんじゃないかなというふうに思います。こっちの方が。はい、これがネットワーク。他にも直接インターフェースたくさん持ってるんなら、直接コンテナに物理インターフェースを割り当てるというのを持ってきます。はい、これが周辺のダーッと駆け足ですが、Linux でコンテナを実現するのの主な機能です。で、ここからちょっと駆け足でいきたいと思います。で、さっき最初の方で最新のパネルを分子でも入れるといいですよみたいな話なんですけど、3.8 でですね、とりあえずコンテナの主要な必要最低限と思いますけど、機能が揃ったのが 3.8 になります。でですね、何が加わったかというと、さっきのネームスペースの一つで、ユーザーネームスペースというのがですね、
これが長々とずっと開発してたんですけど、これがようやく 3.8 で入りました。でですね、これは、まあ、必ず LX でやってるとこういう質問が出てきてですね、親と子供ではコンテナとホスト環境の間の隔離はどの程度ちゃんとされてるのっていうのがあってですね、まあ、実は 3.8 より前というかユーザーネームスペースを使わないとですね、コンテナからホストのシャットダウンができるとかですね、まあいうことがあるわけですね。でそれをなくすのはこれでですね、これはさっき説明した通りですね、コンテナの中では UID、GID0 っていうのを割り当たってるんですけど、実は外では例えば1万とかで割り当たってるわけで、当然ホスト環境で UID、GID1 万とかなってるとシャットダウンできませんので、まあ、そういうことでこれでセキュリティを確保しようじゃないかというのが、まあ、一つの目的です。でこういうファイルにですね、マッピングを書いてですね、これ、ネームスペース内では0から1万個まで、ID が割り当てることができてですね、まあ、他も割り当てれるんですけど、まあ、とりあえず1万個割り当てれて、それは実はホストでは10万から10万、11万までの ID が割り当たりますよというふうになります。はい、まあ、こういうふうに、ホスト上では、他のネームスペース上では特権を与えない形で、ネームスペースが作れるようになったので、これで、結構いけるんじゃないかなというふうになっています。これいろいろ試してますので、ご覧ください。はい。先ほどのシステムコード、セット MS っていうのがあったと思うんですけども、実は 3.8 より前は、ですね、このセット MS っていうのはですね、引数がですね、ここのディレクトリの下のこのファイルのファイルディスクリプターを与えるんですけども、3.8 より前はですね、この3つしかないので、この3つに対してしかセット MS ができないと。他だからネットワークとかですね、ネットワークが独立したコンテナが立ち上がってたら、それに対してセット MS できないので、まあ、事実上できないということですね。はい、で 3.8 でどうなったかというと、全部揃いました。これはちょっとユーザーが入ってますんで、これユーザーのない環境で試してるんで。はい。これでですね、これのファイルディスクリプターを与えると、普通はこの、まあ、5つを分離した形でコンテナの仮想マシンというのを立ち上げますけども、大体そうですよね。全部に対してセット MS ができるので、コンテナの外から中に対してコマンドを実行できるようになりました。それとですね、これ変な、これ LS-L やってるだけなんですけども、こんな変なことになっててですね、実はこれ、なんか特殊な iNode、同じネームスペースにいると、ここの iNode の番号が一緒になります。なんで、外、バーっとこのプロックの PID の下をなるとですね、MS の下をなるとですね、このプロセスとこのプロセスが同じネームスペースにいるよというのが分かるようになりました。これが 3.8 の新機能ですね。これちょっとまた試してますので、ご覧ください。これスタットで簡単に調べますよね。はい、で、3.8 で入った C グループの新機能ですね。3.8 まではですね、ユーザーメモリに対する制限だけがかかるようになってるんですけども、これでカーネルのメモリに対する制限が 3.8 で、それなりにスタートとスラムに対して制限がかけるようになりましたので、これでなんかフォークばっかりバーッとしてですね、ユーザーメモリを使ってないのにカーネルメモリだけ食い尽くすよみたいな悪さをするようなことはできなくなってます。これは後でフォークボムの話があったと思いますので、そのあたりでも制限ができるんですけど、カーネルの C グループの回答としてはこういう機能でそういう悪さができなくなるようにするよっていうのが、回答になってます。これまたいろいろと。で、TCP のやつだけはちょっと別でですね、3.3 で入ってるんですけど、要は、シスコントロールに TCP メモリっていうなんかパラメータがあると思うんですけども、それをグループごとに聞くようになってる機能と思われます。これ僕試してるんで、カーネルのボールとか結構売ってるんで、これちょっと見てもらって間違ってたら教えてください。これドキュメントがなくてですね、結局カーネルコードを打ったということになっています。はい。でその後はですね、ちょっとユーザーネームスペースっていうのがですね、3.8 で入ったんですけども、いろんなところでは使えなかったので、そういうのができるようになってきています。
この辺りになっているともうあんまりそんな大したものはないんですけども、この辺りで説明しますので、すぐです。ですね、メモリのコントローラーの中にはですね、イベント FD っていう、Linux にある仕組みを使ってですね、では例えば、メモリ512っていう指定速度ですね、512をまたいだときにですね、イベント FD で通知が受け取れるっていうような機能があるんですけども、それのプレッシャーレベルっていうのが指定できるようになってですね、要はロー状態、ミディアム状態、クリティカル状態っていうのが3つが指定できてですね、クリティカルになったらこれをしろっていうのがイベント FD を使って通知を受け取れるようになっています。ちょっと試してますので、また見てください。これはです。はい。で、C グループなんですけども、この先ほどのこのセミビヘイビアとかですね、この辺りに関係してるんですけども、実は今の C グループってまともじゃないよねっていう話がカーネルの界隈で起こってます。で、要は、標準的な API からかなり離れているよねとかですね。要は、ファイルシステムでさっき簡単に作りましたね、メールディレクトリとかやって、バーッとやったんで、アクセス権さえあれば誰でもカーネルに対してバーッとクリティカルなことができちゃうとかですね、サブシステムごとにちょっとずつ動きが違うぜとかですね、変な不必要に複雑、例えばいろんなところに複数マウントできたりするんですけども、複数マウントしたら動きが微妙だったりします。そういうのがあってですね、C グループを再設計しようという話になっています。で、どういうふうになるのかなっていうとですね、まず単一階層構造っていうのになります。要は C グループっていうのが、FS がマウントされるとですね、その下にバーッと全部まとまって、そのシステムの C グループのディレクトリツイートができることになります。で、これさっきからまともじゃないって言ってたんで、まともにしましょうというオプションが C グループについてきています。ですね、要は、サブシステムごとに変な、それぞれ違う動きがするのをですね、もっと一貫性がある動きにしようぜっていうのが、これみたいです。今後、実装進んでいくと思うので、ちょっと最終的にどうなるかわからないですけど、最終的には多分このオプションがついた C グループが普通の動きになるんだと思います。今は互換性を維持するために、これをつけた時だけ今と違う動きをするというふうになっています。はい。それでですね、今後なんですけども、ユーザーネームスペースっていうのが、さっきからセキュリティのこの回答だとか言ってますけども、実は、XFS の、ファイルシステムですね、XFS でユーザーネームスペースが実装されていませんでしたので、要はディストリビューション、各ディストリビューションはこの機能をオンにして出荷できない状態でした。XFS に切ったらいいんですけど、それはあんまりないですね。はい、それが 3.12 で多分されるんじゃないかなという。で、時折出てきている話題がですね、クォーター、多分 OpenDB とかやったら簡単に設定値したら、コンテナに対してクォーターかけれるんですけども、LXC っていうか、カーネル自身はそういう機能は持ってません。で、そういうのがたまに出てきてるんですけども、実装されるのかされるのかよくわからないですね。バター FS のなんかサブシステムクォーターでやれとかですね、いろいろあるんで、できないことはないんでね。本気で誰もやってないかもしれないです。あとデバイスネームスペース、最近ちょっとホットなんですけども、今はですね、C グループでデバイスに対するアクセス制御ができるんですけども、ネームスペースで分けてですね、デバイスを管理することはできません。なんで、アクセス制限で済むところが多いんですけれども、やっぱり別のなんか同じ、例えばデブヌルっていうのが、デブヌルはどうでもいいんですけど、デブヌルをメインスペースごとに別のデブヌルにしたりっていうようなことはできないんで、それをこう分けれるようにしたいねみたいな話があります。で、これはですね、セルボックスというんですか、という会社がですね、Android でですね、例えば一つのこの Android のデバイスがあってですね、その中でこう、デバイスの使用状況とかを切り替えてですね、使えるようにしたいねみたいな実装がされているみたいですね。要は、例えば会社用の Android の環境と、
家用の個人用の Android の環境っていうのをこうコンテナでカチカチ切り替えてですね、使えるようにしたいねみたいな話になってます。それが目的なんですけど、そういうのに開発がされているようです。で今なんかそんなイラン税とかイル税とかいう今ニュースで盛り上がってます。はい、あとですね、これが結構次来るのはこれかなと思います。シスログネームスペース。実はですね、ホストとコンテナのシスログの隔離が十分じゃないんで、ホストで何か起こった時のシスログがコンテナ側に出てくるとかですね、そういうことが結構あります。だからログ関係ちょっと微妙なところなので、この辺りが今シスログネームスペースという実装が人が出てきてます。はい、あとですね、コンテナの中で例えばフリーコマンドを実行するとですね、コンテナを使っている値ではなくてですね、プロックの方で見えるのはシステム全体のやつが見えちゃいますので、そのあたりをどうかしたい。これ完全に実装されるのか、別のライブラリ、ユーザー空間のライブラリなのかちょっとわからないですけども、そういうのが議論を時々出てきます。で、先ほどちょっと言ったこのチェックポイントリストラという、これオープングイズムプロジェクトなんですけども、かなりガンガン変更が入ってきてます。はい、最新情報という時間なんですけど、ですね、LXC の、開発体制が今ちょっと変わっててですね、元はですね、フランス人の方が IBM で、元 IBM のフランスの方っていうんですけども、だったんですけども、Ubuntu の人2人になっちゃいました、ノイティナが。だから、ますます Ubuntu ツールという感じがします。でですね、1.0 を次の、LTS だから 14.04 ですかね、Ubuntu の。そこに入れたいっていう話になってます。なので 1.0、LXC1.0 というのは5年間サポートになるかなというふうに思います。で、1.0 ですね、すごい新機能があるわけではないんで、内部的に結構変わってるだけなんで、これ後でまた見てください。要は内部的にですね、今までなんか寄せ集めのごったにのツールみたいなのなんですけども、きちっと API にしてですね、その API を使ったツール、コマンドを実装しようという話になってます。あと、クローンで OverAFS これいつ金に入るんですかね、ちょっとわからないんですけども、OverAFS を使ってです、変更部分だけ、クローンしたりとかですね、ZFS に対応したりとかですね、してます。あと、なんか悪い話なんですけども、複数のコンテナのモニタリングが LXC モニターというのではできなかったのができるようになりました。あと、Android でちゃんと利用できるようになってきたよっていう話ですね。で、これ後でちょっと話しますけど、日本語のままに。はい。でですね、私のこれ全体がまとめなんで、まとめがないんでですね、最後お願いですね。この勉強会の元になったレイディングリストが LXCJP というのがありますので、もしよければ、何ヶ月に1回ぐらいしかメールは来ないと思いますけれども、入っちゃってください。でですね、これをもう方じゃなくて、完全に僕の個人プロジェクトですけども、LXC のワンページをですね、翻訳しました。で、この間、マージしてもらったんで、1.0 からは、僕の翻訳したなんちゃって翻訳がですね、なんと出荷されてしまうということになってですね、ちょっと困ったことですよね。砂漠誰もしてないのにね。はい、チェックしてください、誰か。一緒に今後やってくださる方でもいいんで、バラバラにやるとちょっとまずいと思うんで、一緒に協力してやっていけたらなと思って、誰かやる気になる方は、ぜひ。もう、詳しい方は英語のマニュアルを直接読まれると思います。これはですね、次の勉強会で僕こんな話聞きたいですっていう話です。誰か話をしてください。はい、以上です。すごいちょっと駆け足になっちゃいますけれども、これで終わりたいと思います。ありがとうございます。何か質問があれば答えるのは今答えます。答えれないのはまた後日。間違いの指摘とかでも結構です。はい。
お話ありがとうございました。一点気になったんですけど、ZFS の対応の話のところの括弧の中に、クリエイトとクローンしかなくて、はい、スナップショットとかはどうなるんでしょう？スナップショット、ちょっと確認してないんですけど、多分エレクシスナップショットコマンドで対応されてるんじゃないかなと思います。ちょっとこれ、また確認させてください。で、資料にまた反映させたいと思います。ちなみに ZFS のこの実装って多分 ZFS の Linux ベースですよね。確認はそれでされてると思います。そんなになんか実装依存の実装がされてるとは思わないです。多分それぐらいですよね、今ちゃんと動きそうなのは。そうですね、他はなんか大体立ち入れちゃったので、はい、ありがとうございました。はい。他はないでしょうか。なければ時間もちょっとあれなので、次のやつに移りたいと思いますが、またこの後の休憩時間とかでも来てくださって構いません。はい。どうもありがとうございました。